第5弾アップデートで追加された干渉樹、ハンターからの攻撃リアクションを無効化できるので、いわゆるマルチプレイのフレンドリーファイヤー問題の完全解決になったと思われたんですが、残念ながらそうではありませんでした。なんとハンターが投げるホタル爆弾などには影響がないようです。つまりマルチの体験のホタル新ためでは従来通り味方のハンターをぶっ飛ばしてしまうっていうことですね。なぜなんでしょうか、カプコンさん。 FF 問題の解決が狙いであればアイテムも攻撃の対象に入れるべきじゃないんでしょうか。サンブレイク発売当初から当チャンネルにもマルチでホタル新ための時に爆弾でぶっ飛ばされたっていう被害報告が多数寄せられています。体験の一子火星の構えからの新ため切りは最強の火力を誇るモーションなので、体験使いとしてはどうしてもダウン時には狙いたくなるのが本音です。とはいえ仕様が変更されない限りはホタルの爆風で味方のハンターをぶっ飛ばしてしまうので非常に大迷惑の行為です。最悪トラブルに発展しかねません。コミュニケーションが取りづらい野良マルチなどでハンター密集地でホタルを闇雲に置きまくるのは絶対にやめましょう。大ダメージを与えれるのであなたは気持ちがいいかもしれませんが、ぶっ飛ばされたハンターからするとたまったものではありません。ということで今回はマルチで迷惑をかけずとも大ダメージを与えれる体験の立ち回りについて解説をしていきます。ちゃんとマナーを守れば今作の体験はトップクラスの火力を誇っているのでマルチでも大活躍ができます。ちなみに当チャンネルはライズから170本以上の体験の攻略動画を投稿してきた攻略特化チャンネルで、これからもガンガン体験のお役立ち動画を発信していくので、体験が好きな方はチャンネル登録することを強くお勧めいたします。それでは早速マルチで迷惑をかけない方法を3つに分けて解説をしていきます。ディスコード等のボイスチャットを使ってコミュニケーションを取ることができれば、むしろコタル爆弾を使ってみんなで一子火星新ためで攻撃することが可能です。誰がコタル爆弾を置くのか担当を決めておき、コタルを置く際に声かけをすればスムーズに一子火星の構えを決めることができます。何度も練習をして連携を高めれば声かけなしでもバッチリ決めれると思います。なのでこちらの方法は野良マルチではなくて友人とマルチをする際に有効ですね。まあ野良でマルチをする場合はあくまでハンターは他人になるので過度の期待はできません。10人いれば10人の考え方があります。自分の思い通りにならないと絶対に納得ができないって言うんだったら野良マルチはそもそもおすすめができません。何が起こるかわからないとある程度割り切って遊んだ方がいいと思います。コタル新ため切りやりますなどのスタンプを事前に作っておき注意喚起をするっていう方法です。モンスターダウン時や拘束時などはハンターが弱点部位付近に密集しますよね。そしてそれは基本的に頭の部位ですよね。もしあなたがそこに最初に駆けつけたのであれば、スタンプを活用すればホタルの爆風に巻き込まれないように他のハンターが位置取りしてくれると思います。まあ、とはいえスタンプを使えばいつでもコタル新ためを使ってもいいのかっていうとそうではありません。周りのハンターの位置を把握して迷惑にならないように位置取りする必要があります。また闇討ちスキルなどがついてるんであれば味方のハンターがいない後方の部位に攻撃するのもありですよね。闇討ちスキルレベル3では物理ダメージが 1.2 倍になります。つまり後方の部位の肉質が頭より狩りに 1.2 倍硬くても同じダメージを与えれるってことです。またモンスターが睡眠してる時などもこの方法は有効です。睡眠時は物理ダメージが2倍になるので体験の一子火星新ため切りの2撃目よりダメージを与えれるモーションはないと思います。なのでこの場合もスタンプなどを活用して新ため切りをぶつけるといいと思います。そしてここが非常に重要なことですが、もしスタンプで注意喚起などをしても味方をぶっ飛ばしてしまいそうであればやるのを控えましょう。残念ながら野良マルチなどではどんなに工夫しても味方をぶっ飛ばしてしまいそうな時はあります。そういった時は他の強力なため技を活用しましょう。ゆえにため時間を短縮する集中スキルが重要になってきます。それではこのような時のおすすめコンボを2つ紹介しておきます。まずは1つ目、縦切りタックルからの新ため切りです。合計7243ダメージです。そして2つ目はガードバットをタックル、そして強ため中にタックル、
そして新タメギリです。合計6855ダメージでした。またもし拘束時間に余裕があるんであれば強タメギリも当ててもらって構いません。そして最後に新タメギリです。合計9064ダメージです。ただこの立ち前の注意点としては、アマツ体験の鉄柱主義補正 1.1 倍がかからない点や、表記連星ゲージをマックスで放てない点に注意が必要です。これらの補正が全てかかる小樽石火星の構えはやはり強力ですよね。合計ダメージなんと 17,97 ダメージです。また従来の混合タメギリからの月光山、合計ダメージにして6986ダメージ。このような戦法に耐えるのもありです。また昨今流行りであるハンティングエッジからの落下付き体験なんかに耐えるのもありです。一子火星の構えのスタイルは噛み合えば最強の戦闘スタイルですが、マルチでは常に自分にターゲットが向くわけじゃないので、使いこなすのがソロの時よりもさらに難しくなってきます。はい、以上がマルチで迷惑をかけない体験の強力な立ち回り方でした。オンラインでのマルチプレイでは相手の顔が見えなくても、その先には私たちと同じように一人の人間がいるっていうことを決して忘れてはいけませんよね。なので自分だけではなくて他の方も気持ちよく、そして楽しく狩りができるといいですよね。それではこれからも体験に関するお役立ち動画をガンガン発信していくので、見逃したくない方はチャンネル登録お勧めいたします。それでは終わります。バイバーイ。